準備はいいですか？それではいきますよ。勝利の花火を見ようぜ。本日の勝利の花火はアサヒビールの協賛でお送りします。場内暗くなります。お足元には十分にお気をつけください。
明日も14時より試合が行われます。連勝街道を突き進むためにもぜひ皆さんまたドームに足を運んで応援をよろしくお願いいたします。最後は今シーズンのスローガンで締めますよ。それでは行きましょう。みんなで一緒にオーオーオー。ありがとうございました。それではホークス応援団の皆さん、二次会をどうぞ。お得に行こう。65歳以上の方は大人定期で2月65、なんと1ヶ月6000円で地下鉄が乗り放題。ご購入は定期券売り場で、詳しくはお客様サービスセンターまでお問い合わせください。